すべてが用意された生活。何不自由ない退屈な生活。お金がすべてじゃない。お金ではどうにもならないものがあるという人もいるけれど、そんなの嘘だって。俺たちはお金ではどうにもならないものを見たことがなかったから。みんなを照らそう、俺たちの光で。もしもし、アキラくん、中新ですけども、元気？この時代のアイドルってどんなのなんだろうね。さっき言ってたのはアイドルだよ。皆さん、ごきげんよう。マジやばい、三日月とおとえ。新しい月の輝きを俺はしっかりと見届けたいんだ。今の隙間から聞こえるあの笑い声は敵か味方か。彼らの光はまだまだ淡いけれど、この新しい月を俺と一緒に育てていってくれるよね。Thank you.